間もなく開始です。この期待の一戦、会場では早くも両チームへ向けての声援が聞こえています。武蔵対南葛、東邦学園のグラウンドで両チームが熱い火花を散らします。この一戦にかける選手たちの意気込みがその表情から伝わってきます。選手たちはいよいよ始まろうとしているこの一戦を待ちきれないといった表情。ここで両チームのスターティングメンバーをご紹介しましょう。まずはホームサイド、武蔵。4人で中盤を構成する形になっています。極めて総合力の高い強豪と呼ぶにふさわしいチームです。攻守に堂々たる戦いぶりを見せてくれることでしょう。そしてアウェーサイド、南葛。攻守にバランスの取れたフォーメーション。キャプテン翼君を筆頭に実力あるメンバーが揃っています。個人技とチームワークともに抜群な総合力の非常に高いチーム。さあ今始まろうとしています。熱戦の火が切られました。木戸君、ここはパスに切り替えた。岩見君、このパスをカットします。滝沢君、ボールダッシュ成功。三杉君、パスを回す。一ノ瀬君、センターラインを越えて攻め込む。パスを回す。一ノ瀬君、パスを出します。ナイスプレー。そうだよ、もらったぜ。パスを出します。それいけ。翼くん、スルーパスを狙う。鈴木くん、素早く横にかわす。スラナイスプレー。鈴木くん、横にかわして突破。真田、真田くん、パスを出します。ここは抜かせません。守備陣の隙間を狙う。このスライディングが決まった。ここはパスを出した。滝沢君、パスを回す。パスを出します。滝沢君、岩見君、激しいタックル。パスを出します。木杉君、横にかわして突破。佐木君、ここはパスを出した。鈴木君、ナイスプレーだ。このパスをトラップ。一ノ瀬君、素早く横にかわす。ボールダッシュ成功。ここからシュートに持っていく。横っ飛びで鋭く反応。森山君、ゴールを割らせません。パントキックで大きく蹴り出した。木杉君、このパスをカットします。ナイスプレーだ。ライディングで止めた。滝沢君、ここはパスを出した。ドリブルで突破。翼君、豪快にシュート。横っ飛びで鋭く反応。森山君、これはキャッチできない。本間君、こぼれ球をキープ。翼君、激しいタックル。それドリブルでボールを運ぶ。ナイスプレー。ここは抜かせません。パスを回す。三杉君、ここはパスを出した。それこれはタッチを割ります。南葛、ここでスローインを得ました。中里君、ロングスローでした。一ノ瀬君、ボールを奪うことができません。これはして振り切った。ボールを奪った。パスを出します。ここでパスカット。杉君、素早く横にかわす。ゴール前に持ち込んだ。キーパーと1対1だ。パントキック、どこまで運べるか。ここはパスを出した。このパスは通らない。長野君、シュート。森山君、ゴールを割らせません。長野君、ボールを奪うことができません。一ノ瀬君、シュートを放った。ボールを狙うも届かない。
翼くん、このパスをカットします。ここは抜かせません。大きくパス。よし、一ノ瀬くんワンタッチで送る。伊沢くん素早く持つ。得意のヒールリフトで抜いた。伊谷くん、そんな翼くん得意のヒールリフトで抜いた。あとドリブルを見送る。鈴木くんパスを出します。時計は30分を過ぎました。前半アディショナルタイム突入。飛行士のカレーナイスだ。それ三杉くんドリブルでボールを運ぶ。ナイス。そこかわした。そんな飛行士の華麗な技だ。よし、ああ、僕が決めてやる。回転をかけてきた。このボールに飛びつく森崎くん、これはキャッチできない。両者一歩も譲らず折り返し、勝負の行方は後半戦へと託されます。キックオフで後半スタート。このパスをトラップ。パスを出します。ドリブルでボールを運ぶ。スライディングで止めた。三杉君大丈夫。蝶のように舞う。これぞ貴公子のプレーだ。まずい。三杉君蝶のように舞う。これぞ貴公子のプレーだ。ナイスだ。三杉君もらった。ゴール前に持ち込んだ。手見せる。これは正面から抑えに行く。森崎君ボールはまだ生きている。シュート。そこ。あとドリブルを見送る。それよ。パスを回す。長野君横にかわして突破。あっと奪い返した。本間君いけ。岩見君ここは抜かせません。滝沢君ボールを狙うも届かない。体ごとぶつかっていった。三杉君これぞ貴公子のプレーだ。蝶のように舞う。いいぞ。もらった。三杉君手見せる。スライス回転をかけてきた。森崎君ボールはまだ生きている。石崎君このボールを拾います。鋭いスライディング。翼君このスライディングが決まった。あとドリブルを見送る。かわして振り切った。ドリブルでボールを運ぶ。岩見君連続突破で見せます。スライディングでカット。ナイスプレー。ここでパスカット。
ドリブルでボールを運ぶ。いくぞ翼くん豪快にシュート。森山くんこれを止められるか。ボールはまだ生きている。ヘッドでパスを送る佐野くん素早くつなぎます。三杉くんこれぞ気候のプだ。岩見くんここはナイクぞ南葛ここは全力のプレーで勝利をつかみ取りました。長野くんシュートを放った。相手の守備が整う前に一気に攻めたいところ。三杉くん蝶のように舞う。これぞ禁止のプレーだ。ナイス蝶のように舞う。小田くん激しいタックル。ここはパスを出す。かわして振り切った。ドリブルで突破。パスを出します。木杉くんここからチャンスを作れるか。ここからシュートに持っていく。横っ飛びで鋭く反応。ああ弾きます。翼くんシュートを放った。木杉くんここは抜かせません。パントキックで大きく蹴り出した。ここで奪った。よし木戸くんナイスボール成功。このタックルは形に終わります。これぞ菊池のプレーだ。小田くん翼くんヒットのシュートでゴールを狙う。向井くんこれをブロックに行く。ボールの勢いを止められない。木杉くんこのボールを拾います。ここからシュートに持っていく。森山くんこれを止めるのは厳しいか。木杉くんこのシュートこれが点取り屋の仕事だぜ。諦めるな。それここはパスを出した。翼くんここは抜かせません。このパスは不発に終わります。滝沢くんそれここで止めた。もらった三杉くんこれぞ気候のプレーだ。ボールダッシュ成功。岩見くんボールを奪うことができません。いよいよ後半のアディショナルタイム。両チームナイスプレー絞って走ります。石崎くん素早く横にかわす。それ木戸くんこのスライディングが決まった。ドリブルでボールを運ぶ。三杉くん蝶のように舞う。小田くんボールダッシュ成功。ここで敗れる。力投むなしく終盤のゴールで力尽きました。間もなく開始です。この期待の一戦。会場では早くも両チームへ向けての声援が聞こえています。東邦対花輪名門武蔵中のグラウンドでこの試合が行われます。センターラインを挟んで両チーム睨み合い、開始の笛を待ちきれないといった様子。
この一戦にかける選手たちの意気込みがその表情から伝わってきます。それでは両チームのスターティングメンバーをここでご紹介します。まずはホームサイド東邦、4人で中盤を構成する形になっています。最高峰の若島津君を中心とした堅固な守備からテクニシャンの澤田君がボールを運び、エースストライカーの日向君がゴールを務めます。そしてアウェーサイド花輪、攻守にバランスの取れたフォーメーション。ご存知立花兄弟のアクロバットサッカーが何といっても見ものでしょう。双子ならではの抜群の連携プレーはどんなチームにとっても脅威です。さあ今始まろうとしています。さあ激闘の幕が開けました。鋭いスライディング、ジャンプ1番かわした。島野君ボールを狙うも届かない。ツインシュートだ。中島君これをブロックに行く。ブロックを突き破りゴールで正拳突きでボールを止めた。パントキックどこまで運べるか。そらボールを奪った。相本君横にかわして突破。スルーパスを狙う。松尾君ナイスプレーだ。ゴールにシュート。横っ飛びで鋭く反応。若島津君これはキャッチできない。大きくパス。日向さんここでパスカット。幸田君横にかわして突破。池君ボールを狙うも届かない。相本君ここは抜かせません。そらここはパスを出した。このパスは通らない。ここは抜かせません。負けないぞ。澤田君このスライディングが決まった。ここからチャンスを作れるか。ナイスプレーだ。横にかわす。さあゴール前です。澤田君鋭い回転をかけてゴールを狙う。ああ弾きます。澤田君ここでボールを受けます。ここからセンタリング。日向君クロスに合わせに行く。パントキックどこまで運べるか。花は相手の守備が整う前に一気に攻めたいところ。和夫君パスを回して体ごとぶつかっていった。見たか。フェイント。フェインナイスプレト。よっしゃフェイント。ここから一気に攻め込みたいところ。日向君タイガー一撃がゴールを襲う。このゴールでこのためにグラウンドに立っているんだ。よっしゃタイガーフット。よし何点でも差をつけてやるぞ。半分が消えてしまったが試合の行方は分かりません。敵陣へ攻め込みます。正雄君飛んでかわした。このスライディングナイスプレー。ここはクリアだ。日向さんよしフェイントだ。あっとフェイントナイスだ。見たか。フェイントだ。ドリブルでボールを守る。中村君ここで止めた。いけいけ。あとドリブルを見送る。ヒュー君シュートを放った。パスを受けた。澤田君ここは抜かせません。シュートだ。パントキックどこまで運べるか。東邦まだ守備の体系が整っていません。体ごとぶつかっていった。そらこのタックルは勝手に終わります。チャージが決まった。塩田君スペースにパスを出した。川辺君ここは抜かせません。日向さん攻守交代だ。あっと奪い返した。あっ弾きます。武田君ボールを持った。武田君ここはパスを出した。日向君ここで止めた。ここから打ってきた。吉倉君これはキャッチできない。
さあボールを抑えた澤田君、ナイスバスケシュート。さあボールと真っ向勝負。澤田君ゴールを狙う。とにかくパスを回す。相本君スライディングでカット。横にかわして突破。花はチーム全員での連携プレーにさらに磨きをかける。さあ前半アディショナルタイム突入。できればいい流れで前半を終えたいところ。小池君このボールをコントロール。相本君ここは抜かせません。ここでスルーパス。加藤君豪快にシュート。川辺君このボールに立ちはだかる。身を挺してシュートを防いだ。高島君高いボールに合わせ飛んだ。東邦1点差での折り返し。このリードを守りきることができるのでしょうか。キックオフで後半スタート。鮮やかなジャンプ。小池君ここは抜かせません。ここでパスカット。ボールを奪った。澤田君シュートを放った。反町君ここはパスを出した。シュートを放った。吉倉君これはキャッチできない。椎谷君こぼれ球を打ち。武田君スルーパスを狙う。あっと奪い返した。大丸君ボールを奪うことが。ナイスプレーだ。武田君パスを出します。チャージが決まった。おっと攻守交代だ。相本君このパスをカットします。ジャンプ1番かわした。和夫君パスを回す。小野君ゴール前に上げた。これは一騎打ちだ。空中での激突だ。加藤君この大一番を制する。あっとオフサイドを取られた。東邦ここからフリーキックです。川辺君ロングボールを送る。今井君ダイレクトでパス。パスが決まった。反町君激しいタックル。田君行くぞ。ドリブルでボールを運ぶ。相本君ここからチャンスを作れるか。澤田君ここはパスに切り替えた。武田君スライディングでカット。行くぞ。それ日向君ここはパスを出した。反町君素早く横にかわす。ここは抜かせません。澤田君後半15分が経過しました。ここからランナイスだ。島野君ここは抜かせません。反町君ここはパスを出した。日向君シュート。いい形でボールを奪った。それ体ごとぶつかってナイスだ。守備陣の隙間を狙う。ジャンプ1番かわした。行こう。チーム全員での連携プレーになぜ磨きをかける。ジャンプ1番かわした。加藤君シュートを放った。それ松木君パスを回す。この位置で攻守交代だ。ボールを奪った。反町君シュートだ。こぼれ球をものにした。澤田君シュート。パントキックで大きく蹴り出した。ここでパスカット。ゴールを狙う。日向君ワンタッチで送る。島野君それそれ日向君
長いパスが通ったそれ加藤君飛んでかわした止められないいいぞ飛び越えたここからシュートに持っていくこれは反応しているぞ若島津君ボールはまだ生きている加藤君シュートだふっはあふっふっふっ日向さんいよいよ後半アディショナルタイム両チーム最後の力を振り絞って走りますここは抜かせません小池君シュートを放ったはあっとこの位置でパスカットジャンプ一番かわしたいけまた東邦この試合に勝利素晴らしいプレーを見せた選手たちに声援が送られます